さんは神田の生まれでジャキジャキ江戸もお祭り騒ぎが大好きで、ねじり鉢巻きそろ湯の浴衣、雨が降ろうが光が降ろうが朝からまんまでおみしこち担いでわっしょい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 、ケーキをつけろ商売で遅れわっしょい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 、それそれそれお祭りだ。おじさんおじさん大変だ、どっかで拍手が鳴っている、火事が近いよすりばんだ、何を言ってもわっしょいしょい、何を言ってもわっしょいしょい、わっしょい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 、それそれそれお祭りだ。隣のおばさんは朝倉そらちでちょっぴりいるんでお祭り騒ぎが大好きで、粋な素足に絞りの浴衣、雨が降ろうが槍が降ろうが朝からまんまで岡倉県でピーカラピーカラ天つく天つくおかめと鬼が般若とよとぶがピーカラピーカラ天つく天つく、それそれそれお祭りだ。大変だ、お家はうさで空っぽだ、こっそり空き巣なれがっている、何を言ってもピーカラキャ、何を言っても天つくつ、ピーカラピーカラ天つく天つく、それそれそれお祭りだ。お祭り済んで日が暮れて、冷たい風の吹く夜は家を焼かれたおじさんとへそくり取られたおばさんの切ないため息ばかり、いくら泣いても帰らない